ヤマケチャンネル。おはようございます。こんにちは。こんばんは。ヤマシです。今日はインターハイ中止についてと甲子園ね夏のね、野球の大会についてちょっとお話をしたいと思います。はい。まあインターハイ中止になりましたのでね、まあ分散してやろうって決めてたんですが、まあそれも叶わぬ形になりましたので、まあそこについてね、まあちょっと皆さんにね、まあお話ししていきたいなっていうところで、まああとは皆さんのね意見もちょっと聞きたいなっていうところもあります。はい。まあインターハイ中止になってね、まあやはり最後の大会とかなんで、やはり心残りというか、はい。まあ9月入学生になればちょっとね、大会が別に行われる可能性はありますが、まあそこに関してはもしとかたらればになっちゃうのでね、まあそういったちょっと曖昧なことはお話はできませんがね、インターハイ中止になりましたので、まあそこの関してまあ皆さんはどう思うのかなっていうところはあります。うん、やはりスポーツ推薦とか狙われてる方にとったらね、一番のアピールポイントじゃないですか。うん、それがなくなったということで、まあその方々、まあ選手の方々ね、のやはり気持ちを考えたら、もうなんか、うん、苦しいというか、うん、なので、まあできたらね、まあ皆さんでね、意見をね、いろんなところに出して、うん、まあ別の大会とかね、まあやるとか、あとは大学とか高校の方で、まあ今回コロナなのでちょっと特別枠みたいな感じでなんか入試制度が作れないのかな、コロナ入試みたいなね、なんか例えば野球だったら、まあ、ピッチング見るとかね、バッティング見るとかね、そういったね、試験があってもいいのではないかなと。ね、スポーツ推薦考えられてた方がいきなりね勉強で合格目指してくださいねって厳しいと思うんですよ。うん、なので何かアピールできる場所を作ってほしい、うん、とは思います。で、まあ、甲子園はねまだ中止にはなってないです。検討中で、一応無観客試合でねできないか今検討はされてますが、まあ、そこに関してもねまああやふやなところで、まあやれるようにはね、高野連の方々もね、考えられてるとは思いますが、うん、まあこれに関しても正直どうなるんだろう、まあね、無観客にしちゃうと赤字になる部分が多いと思いますので、やはり、そう考えたらどっちになるんだろうっていうのがまだわからない状態なので、ね、一概に喜べない状態になります。うん、まあ、それもしかもね反対がどこかで上がる可能性もありますし、うん、やらせたい気持ちはありますが、やはりこういったコロナがまだね増え続けてる段階で、まあ再開をするというふうになっちゃうと、まあ部活とかも今中止してるところも多いと思いますので、うん、なのでその中で大会だけやってもいい成果出ないんじゃないかとか、やはりいろんな意見あると思うんですよ、ね、今やってもなアピール全然できねえよみたいな、準備させてくれよっていろいろあると思います。うん、なのでね、いろんなちょっと思いを考えると、これやるべきなのかなとか、でもこれでねもしね違う大会とかそういった入試制度ができなかったりすると、そういった子たちはどこでね、頑張ればいいんだってなっちゃうと思いますので、やっぱりね、そういったことがならないようにね、まあ政府さん方やね、いろんな 大会のね、関係の方々にはちょっと考えてほしいなと思います。やはりね、生徒のためにね、お子さんのためにやはり考えてほしいっていうのが一番ですので、まあね、いろんな意見あると思いますので、まあ、皆さんのねコメントをぜひちょっとお聞かせ願えたら嬉しいなと思います。はい、ね、それに関してもね、まあ我々の方でもし結構集まればね、それに対してちょっとねアピールを
していこうかなと思ってますので、はい、ぜひ、まあ、そういった意見があれば、ご参考にお聞かせ願えたら嬉しいです。それではまた、ね、別の動画でお会いできることを楽しみにしてますので、また、別の動画でお会いしましょう。失礼いたします。